はい、どうも、逃走中トレンのつくもです。ということで、白羽ルートパート6ですね。続きからやっていきたいと思います。翌日、みんなで食材と機材を港まで運んできた。おい、何を始めるんだ？屋台をやるんです。何？いいけどよ、役所の許可はあるのか？何も。おいおい、まあいいよ、だったら俺の手伝いって手でやればいい。いいんですか？商売敵にそこまでしてくれるのか？何が商売敵だ、俺からずっとってわけじゃないんだろ。はい。どれ、これを売るのか、頑張れよ。いい人だ。いや、ほんまに本当にいい人ですよね。1時間後、準備が整い調理していく。港に漂う香ばしい匂いと目新しい屋台の上りは自然と人目を引き始めた。何ある？新しい屋台？いい匂いね。情報は瞬く間に狭い島に広がったらしい。昼を過ぎたあたりから次々と人が訪れるようになった。この島にこんなに人がいたのかと意外なくらいだ。島民のほとんどが来てるんじゃないか。はい、これで売り切れ。材料ももうないよ。おお、結局いくら売れたんだ？5万円とちょっとある。おお、おお、目標達成だな。まさか1日で目標を達成するとは。白羽の手には報酬が入った、封筒。どうぞ。うん、ん？この金は受け取れん。結局俺自身は何もできなかった。ほとんど白羽がやったことだ。この金は白羽が受け取るべきだ。え？白羽が気にしているくせ毛を直すのに使えばいい。ん？いつくせ毛を気にしていることになっていた？してなかったか？俺の記憶違いか？気にしてたのは俺のいとこだったか？いいから買いに行こう。今さらいらないと言われても白羽だって困るだろ。うん、わかった。あの徳田のところに買いに行くんですね。頼もう！約束の金を持ってきたぞ。何？どうやって工面したんだ？うちは出所の怪しい金には関わらないぞ。バカを言うな。力を合わせたんだ、仲間たちで。ふっ、臭いやつらだ。正確にはほとんど白羽の手柄だが。何？ナルセ白羽が？主にあいつが、いろいろと頑張った結果だ。俺は受け取れない。おい、話が違うぞ。いいから台は持っていけ。なんだと？金はいらん、くれてやる。なんでだ？白羽が好きなのか？違う。じゃあ俺がか？なんでだ？じゃあ誰が好きなんだ？は、もしかして俺？だからなんでだ！そういう話じゃない。うちがこの島で商いができるのも鳴瀬家のおかげだ。どういう意味？知らん。まあ、とにかくそういうことらしい。ナルセから金を取ったと知れたら親父に俺が殴られる。卓球台はあそこだ、持って行ってくれ。ちょっと泣きそうですね。で、押し付けるように渡された卓球台、これを山の小屋まで運ぶのか？どうやって？台車でもあればいいんだが。この大きさは乗らないだろう。誰かに軽トラ出してもらえないのか？倉庫があるなら車道も通ってるだろ。昔はな、土砂崩れがあってそのまま放置されてる。元の卓球台はどうやって運んだんだ？最初からあそこにあった。じゃあ持っていくしかないのか。うんしょ、うんしょ。え、こらこら、女の子に何させてるの？青、お前も手伝うんだ。だいぶ重いですしね、卓球台って。うん、しょ、しょ、なんで私までこんなことを。特訓だと思えば都合がいいだろう。それはあんただけでしょ。到着。
無事やたらと立派な卓球台が掘ったて小屋の中に設された。なかなか壮観だった。みんなありがとう。卓球台を前に感無量といった感じだ。俺のために。泣くなよ。それにしても疲れたわ。俺ここに泊まっていくわ。おい、ダメだぞ。しょっちゅう泊まってるんだが。なんだと。しまった。でも私もすぐに山降りるのは無理そう。疲れた。まったく、しょうがないな。一休みしてだべっているうちに外はあっという間に真っ暗になっていた。俺たちは誰も帰らず、そのまま倉庫でぼんやりしていた。星だ。山の上から見るせいか一層近く見える。改めて気にすることもなかったが、こうしてみるとすごいな。これで観光客呼んだら金が取れるぞ。卓球台がたくさん買えるな。シロハのくせ毛も治る。気にしてない。そういえば稼いだ金だけどさ、卓球台を譲られたので代金はまるまる手元に残った。シロハが受け取るのがいいと思うんだけど、どうだろう。実質稼いだのはシロハで、卓球台を譲られた理由もシロハにあるらしい。いらない。いや、ここはもらってくれ。あ、でもこんなに使うことない。好きに使えばいい。株とか。それでもいいと思うぞ。やっぱり使うことがない。確かシロハはクセ毛が気になってるんだっけ。なってない。あれ、誰かがそんなことを。天禅くんが言ってたけど、否定したでしょ。おぼろげに記憶しないでほしい。すまん。じゃあスイカバーをたらふく食べるとか。それは失礼。失礼？スイカバーに。じゃあ少しだけもらう。全部は無理。わかった。じゃあ残りは少年団の会費に組み込むとしよう。なんてつまらない使い方だ。なんだと。え、いや。でもどうしよう。この島じゃ使うような場所ないしね。船に乗って本土まで行ってきたら。行けば何か欲しいもの見つかるかもしれないわよ。でもあんまり一人で行ったことないから。高原が付き合ったらどうだ。俺？いいの？俺はいいぞ。そうだったら助かる。デートだな。ああ、良一が余計な一言を。ご遠慮します。うん。そそくさと去っていった。余計なこと言ったかな。さあまあ余計じゃ余計でしたね。帰宅して、そんなことがあったんですよ。卓球台なら蔵にあったのに。おっと、蔵にありましたか。結構何でもありますよね。おばあちゃんの遺品ってどうなってるんですか。別に廃品回収を営んでいたわけじゃないですよね。多趣味な人だったから。そうですか。お兄ちゃん。あ、海ちゃんが呼んでいる。電話？誰から？海ちゃんは軽く肩をすくめた。わかんない。はい、高原です。しばし無言。私、成瀬しろはと申します。え、誰？聞き慣れない口調に戸惑う。成瀬しろはと申します。成瀬しろはと申します。ああ、しろはじゃないか。そう言ってます。どうした？お元気ですか。私は元気です。なんでそんなに固い口調なんだ。電話で緊張しているんだろうけど。ごめんなさい。ところで明日は時間ありますか。俺はいつでもブラブラしているだけだよ。では明日。ごちそうさせていただきます。ごちそう。ああ、じゃあ俺が釣ってシロハが料理する。はい、違うです。私は作らないです。違うですって、なんか可愛いですね。俺が作る。作らないです。おごらせていただきます。おごる。ああ、そういうことか。食堂で集合する。港でございまする。
港？石からは何卒よろしくお願いします。電話を切った。最後の方どんどん稽古が崩壊していてドキドキした。何だったの？港でおごってもらうことになりましたです。ねいねい、どうして？なんか可愛らしかったですね。あのちょっとテンパってた白浜も。ということで、その次の日は港で、白羽にご馳走さ、してもらうってことですかね。よや、いや、ご馳走してくれるって、うん、悪いな。いいの、お礼だから。俺？水泳教えてる？え、ま、まあまともに教えられてない気がするけどな。誘ってくれて。え、今日はシロハから誘ってくれたんだよな。そうだけど、もっと全体的な話。全体的な話？全体的な話？集合体とかコミュニティとかそういうことかな。島を代表して、みたいな。島を代表して誘ってくれてありがとう。すごいことだ。いつか島が関係してるよとか言ってたっけ。シロハの家って特別みたいだから、そういう自覚があるのかもしれない。あー、ご丁寧にありがとうございます。いいえ、何か言おうとしている。それだけじゃなくて、ん？参加できなかったから。何に？歓迎会。え、そのやり直しっていう、私が開く歓迎会っていうか。ごめん、何言ってるんだろう。やばい、嬉しい。顔を引き締めないと気持ち悪い顔になりそうだ。キュッ。何変顔して。変顔になっていたらしい。ああ、なんでもない、ありがとう。それでどうしようか。うん、これ昨日のお金。ああ、5000円札。輝いて見える。これだけやれば大抵のことができそうだ。どうしようか。うん、あの、よかったら雑誌に載ってたお店が気になってて、ランチが美味しいって。島の外？うん、これも詳しいわけじゃないけど。でも私よりは大丈夫そう。向こうはほとんど歩いたことないのか。学校があるんだよな。そうか、よし、じゃあ一緒に行こう。うん、ありがとう。店閉まってたな。うん、ということで、だいぶ可愛い一枚絵なんですけども、屋台で買ったクレープを少しずつ食べている。俺はとっくに食べ終わった。聞けばクレープを初めて食べるらしい、うん、目当ての店はあいにくもうなくなっていた。シロハが雑誌で情報を見つけてから1年ぐらい経っているらしいから、しょうがないか。結局適当に街をぶらついてここに落ち着いた。シロハはそれでも楽しそうだった。ん？あ、ごめん、急ぐね。試行錯誤して食べていたクレープを口に押し込もうとする。いや、ゆっくりどうぞ。俺の視線を催促と取ったらしい。ありがとう。慣れないクレープに悪戦苦闘している。俺は目の前の駅を見上げる。半月前、俺はこの駅を降りて船に乗ってあの島へ向かった。この駅から逆に行けば家に帰ることができる。どうしたの？え、いや、電車。電車？あの駅から電車に乗って5つ目の駅で乗り換えて、そこから30分ほど特急で行った駅から10分ほど歩けば家がある。うん、今から帰るの？え、期待も不安もない、純粋な問いかけだった。まだ帰らないけど、ふと言いたくなったんだ。そう、俺がどこから来たのか白羽に話したくなった。どういうところ？地元。
普通。そりゃ鳥城島よりは都会だけど、それなりにのんびりした冴えない町だよ。でもそう悪いところじゃない。結構面白いところもあるんだ。そうなんだ。いつか時間があったら案内して。え？タイはなかったんだろうけど、言葉の意味に今さら気づいたのか。あ、ごまかすようにはにかんだ。学生が歩いている。見覚えがあると思ったら白羽たちの制服だ。駅の反対側から坂道を少し登ったら学校がある。俺が考えていることが分かったのか、白羽が説明してくれる。どんな学校？いいところだと思う。見晴らしもいいし、最近改築して綺麗だし。うん。リノリウムの床はピカピカで。うん。いつか案内してくれ。え？でも、どうかな。外の人は入っちゃダメだし、それに。それに？なんか恥ずかしい、そうだよな。俺も自分の学校に女の子を案内できない。そうだよ。男子校だからきっとびっくりされるしな。そろそろ帰るかな。あ、どこに？島に。港に向かって俺たちは歩き出す。なんて言うんですかね、こう白羽との空気感、主人公と白羽のこの空気感っていうんですかね、独特の、それがなんともね、やっぱりいいですよね、この独特の感じ。やっぱルートに入ってから白羽の可愛さってすごい際立ったように思いますね。まだ行きましょうか。チワ。いつものごとく天然が特訓をしている。普通の筋トレをしている分にはなんか安心するようになった。そういえば、ところで四天王スクワットってなんだ。以前そんな怪しげな単語を聞いた気がする。知りたい。知りたいような、どうでもいいような。では始めよう。なんて脱いだ。獅子草は、どこから現れた。え、何？獅子草？とりあえず今は気にするな。円になるんだ。ああ。玄武。玄玄。水流。水水。水ザク。ザクザク。リャッコ。え、急に徳田。急に徳田がいたっていう。リャッコ。ビャッコビャッコ？そう。合ってた。何？四人並んで獅子草のどれかを指定しながら誰かを指さす。刺された方はその名前によって掛け声を上げながらスクワットをする。そういう特訓だ。そうなのか。この島じゃ有名だ。玄武。玄玄。水流。水水。スザク。ザクザク。結構来るだろう。体もそうだが頭がおかしくなりそうだ。それが四天王スクワットの醍醐味だ。やってる最中一人増えてなかったか。徳田だ。何さらっと加わってんだ。今思えば卓球台を運んでいる時からさりげなく加わって手伝っていたな。あの時から手伝ってくれたんですね、徳田。そしてさらっと消えてるんだな。プライド高いが、テレ屋の徳田だからな。基本徳田はいいやつなんでね。たまにここに現れてはそ知らぬ顔でブラブラして帰っていくぞ。昔から一緒に遊ぼうの一言が言えないやつだ。テレ屋さんなんだな。ああ、テレ屋さんだ。こっちはもう少し恥じらいがあった方が。疲れた。結局日暮れまで付き合ってしまった。途中から脳内に変な物質が湧いてきて止まらなくなるというか、恐るべし四天王スクワット。はあ、寝よう。そのまま眠りかけて、ふと俺は目を開いた。いつからだろう、寝る前にあれこれ考えなくなったのは。一日の疲れを抱いてそのまま自然に寝入ってしま
そんな毎日に安心すると同時に、少しだけ居心地の悪いような感じは消えなくて。その夜、夢を見た。地元の夢だ。見慣れたけど妙によそよそしい光景、景色を俺は歩き続けている。どこまでの無人の、どこまでも無人の街を何かから逃げるように、その端っこ端っこへ俺は歩き続ける。その先には海が広がっていて、それ以上どこにも行けない。俺は海を呆然と眺めている。っていうね、まあ夢を見たんですけれども、はい、ということで今回は以上にしたいと思います。よければチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。では最後までご視聴ありがとうございました。